次は君だ。この俺が象徴となる。 A 組2班直ちに現場に急行する。僕が行く。俺らも行くぞ。西地区の港の避難所に謎の発光現象。みんなの誘導形成させっかよ。一体何が。今のあなたは力を失ったただの人間。なんだこの個性は。私の邪魔をしてくれたヒーローのガキ様です。早く逃げて。あなたたちはお嬢様の個性がどういうものかまるで分かっていません。この力で俺はオールマイトを超える。おめえがオールマイトを語ってんじゃねえ。オールマイトには似ても似つかない。関係ない人たちを巻き込むなんてことオールマイトは絶対にしない。ダークマイト伝説の幕開けだ。ちげえよ。次は僕たちだ。世界よ、もう大丈夫。俺が来た。全員で奴らを止める。A 組行くぞ。私が次を託した者たちはお前のすぐそばにいるぞ。助けよう。黙って見てられるわけないじゃないか。笑い方なんて忘れたよ。これが象徴の力。俺が憧れた象徴はただ勝てばいいってもんじゃねえ。オールマイトのように